前に停まります。電車です。電車です。ご注意ください。電車、一般車特急河和駅です。次は神宮前です。まもなく神宮前です。東大崎上越方面、名山温泉をお乗り換えです。4番線でお待ちください。出口は左側です。開く前にお注意ください。神宮前の次はまもなくですね、大田川に停まります。
鉄道は薄いの少し広めて高線は抜いて特急高和行きで次は歩いに止まります。進み行きにお乗り換えができます。次は歩いです。
いですが、まもなく大田川で各駅左側で皆さんお降りの際はその他をご注意ください。この駅で普通13日にお乗り換えができます。まもなくバスの次は北の下に止まります。
ドアを閉めますと停車した駅は青山です。特急港は1時です。次は青山に停まります。青山で青山が下建物に停まります。青山です。
はお乗り換えです。まもなく進んで、別のが降りたホームでお待ちください。お取り合うお客様は降りたホームでお待ちください。先ほどバスを過ぎますホーム口に止まります。次ホームへお待ちのお客様は降りたホームでお待ちください。
方まで到着いたします。車内の席も揃っているものがありませんようにご注意ください。お待たせありがとうございました。当番終点大和でございます。